もグレートスポットのまこちです。わお、びっくりビーツ。今日の企画は渋谷でフリーハグ。安心してくださいよ。僕一人でやるわけじゃありません。メンバーカモン。はい、どうもキュンです。今日フリーハグということでね。安心してください。今日は僕たち2人だけじゃないです。メンバーカモン。は？元気だよ。ね、はい、今日は安心してください。3人でやっていくんで。じゃあまあ渋谷で売名フリーハグをしていきたいと思います。売名しないとね。行くか。早速行くか。渋谷のグレートスポットへ。レッツゴー。誰か来ないかな。誰かお願いしたいな。酔っ払いですか？酔っ払いでございます。笑顔してチャンネル登録してくれるかな。本当に本当にめっちゃタイプです。おい、めっちゃタイプ。おい、チャンネル登録してください。登録。ありがとうございます。ありがとうまたね。楽しんでくれるからね。インスタで行ってきます。みんな楽しんできてね。ありがとう。ピンでグレードスポットっていう名前で YouTube やってるんですけど。で、まあ2人であれですか。ご飯でも行って。そう焼肉行っていいなダーツしてドーツ恋の矢を射抜いた。なるほどね。いいですか。お姉さん的に言ったらじゃあこの3人で誰とハグしたいですか。いいですか。いいですね。ありがとうございます。いや2人と笑顔咲く応援してます。インスタの使ったね。めっちゃインスタの使ったね。はい。彼氏と彼氏。どっちの方が強いよね。一番二番。あ、そうだ。一番。あ、一番。出会って1秒で一番大事。すいません。いや、普通にチャンネル登録しちゃえば。マジか。いいっすか。俺、とりあえず。もちろん。ぬれちゃう。名前だって。グレートスポットです。グレートスポット。グレートスポット。素晴らしい場所だって。そういうの。うわ。分かった。ありがとうございます。いい場所でいいよね。素晴らしい場所。素晴らしい場所です。素晴らしい。素晴らしいじゃん。それじゃない。グレートスポット。いいネタをさせていただけるからね。予約じゃない。オッケーオッケー。グレートスポットです。あ、カタカナです。英語じゃないです。カタカナで。結構難しい。ちなみにカタカナの変換難かった。あ、難しいですね。わかんないもん。よくないし。いや知性の塊みたいな格好してますけど。やめて。結構やめてるし。知性の塊を拾うんであればこのワイシャツ。こうしてください。ありがとうございます。あ、私。ありがとうございます。YouTube 頑張ってください。優しい。ありがとうございます。すいません。していただけますか。ありがとうございます。今フリーハグやってます。お兄さんめっちゃいい匂いした。あ、それなんですよ。ありがとうございます。ありがとうございます。いい匂いするくらい。いい匂い。おお。書いたらやばいよ。おお。ちょっと抑えてんの。でも綺麗じゃないですか。女何人いるんですか？
いやー、絶対いい人。またまた、あ、塾講師やられてるんですか。いや、クラスになりたくて。あー、こんなかっこいい先生からみんな勉強しちゃうよ。やばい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 。特になんかあれですよね。得意な授業は保険ですよね。数学ですね。ありがとうございます。ちょっと下でも顔は出す。はいはいはい。Where from? フリーハグ。フリーハグ。フリーハグ。ちょっとだけちょっとだけお姉さん。あ、お姉さん。はい、さらにお姉さん。チャンネル登録していただけないですか？大丈夫です。あ、これそれですそれです。両方ともあ、出てきた出てきた。借金系。登録していただけた。ありがとうございます。頑張りましょう。誰でしたっけ？あ、いいんすか。優しい。ありがとうございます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 。頑張ろう。ありがとうございます。すごいいいひげですね。確かに。ありがとうございます。3年伸ばしてます。あ、すごい。どうもありがとうございます。ありがとうございます。お気をつけて。ありがとうございます。私さくらんぼ